こんにちは。こんにちは。お疲れ様です。こんにちは。ゲリラでごめんなさい。お疲れ様です。お疲れ様です。またありがとうございます。こんにちは。菊祭り行ってきた。わー嬉しいね。菊祭りが始まってますね、昨日から。どうですか、行きたいな。ひのも一番目かゆい。こんにちは。もみじ谷のライトアップ見てきた。わーいいなー。どうなんですか、リニューアルして。リニューアルしてどんな感じですか。もみじ見てきたけどまだ早い。そうだよね、そうだよね。多分まだ色づきはまだまだな感じしますよね、写真見ると。写真見た感じ緑がまだ多かった。こんにちは。ハートありがとうございます。ね、そうだよね、緑多かったよね。いつぐらいにピークなんだろう。でも最近寒くなってきてるからもうちょっとなのかな。おしゃべり会早速申し込んだ。わーありがとうございます、ありがとうございます。おしゃべり会がね昨日から始まって、ちょっとまだ何も告知ができていないっていう状況です。でもまた今日の17時からね始まりますので、よろしくお願いします。ぜひおしゃべり会。もう私は今ギリギリで選抜に入れていただいているっていう状況だと思うので、ここで、あ、これは選抜に入れてよかったなって思ってもらえる結果になれるように頑張りたいなって思っています。
なので皆さんぜひおしゃべり会会いに来てください。よろしくお願いします。こんにちは。初めて申し込みました。嬉しい。ありがとうございます。楽しみ。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。嬉しい。嬉しい。先生も田辺先生選抜入りおめありがとうございます。ありがとうございます。嬉しい。頑張らないとおしゃべり会目かゆい目がかゆい。選抜おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとう。またおしゃべり会申し込むよ。ありがとうね。嬉しい。待ってます。ね、企画とかも考えなきゃ。でもちょっと今は待っててください。すいません。こんにちは。お腹すいた。でも初日が1月16日だから、そう、誕生日を迎えて初のおしゃべり会なので、まあ初日は誕生日仕様でかなと思ってます。かなと思っております。うんうん。あー、お腹が空いた。こんにちは。きっと今月は生誕 T シャツも販売。え、生誕 T シャツってそんな前から販売されるものなんだっけ。忘れちゃった。生誕 T シャツってさ、なんそんな早く販売されるものだったっけ。そっか、そんなもんだったか。じゃあもうちょっとで生誕 T シャツも。そうなんだね、早いね。早いね。あ、なんかすごい、なんだこのギフト、カタツムリ。何、カタツムリ的なギフト。あ、カタツムリじゃないわ、あれだ、ひな一瞬カタツムリに見えた。あれですね、編むやつ。編むやつ、おばあちゃんがよくやってるやつ。おばあちゃんが、へな、昔それおばあちゃんにね教わって一時期やってた時あったな。もう忘れちゃったけど、一時期このボート棒でさ毛をこうやってやって編むやつさ、めっちゃハマってた。もうやり方忘れちゃったけど。
めっちゃハマってた時あった、おばあちゃんに教えてもらって。生誕 T シャツどんな感じになるかね、どんな感じでしょう。こんにちは。今何分？うんうん、編み物作れるんだ、意外です。いやでも全然その習っただけで。もう忘れました、もうやり方忘れた。でも一時期それをやるのにハマってた時期はあった、もう忘れました。この配信何時までですか？もうちょっとです、すいません、短時間でもうちょっとで終わりにします。とりあえず15分経ったら終わりにしたいと思います。ごめんね、短時間ですいません。うん、なんか喉の調子が悪い、いつものことだけど。選抜おめでとう、ありがとうございます、ありがとうございます。生誕亭のデザインはもうね終わってますよ、終わってます。もう時間がなさすぎてわーっていう感じだった。今日の夜配信わからないです、できるか。でもできるかもしれない、できるかもしれない、でもできないかもしれない。多分またゲリラになっちゃうと思います。バラありがとうございます。おしゃべり会日程がバレンタインでエプリルフル、微妙にずれてる。そうなんだ。そうなんだ、へえ。じゃあ嘘つけないね。嘘つけないね。実は昨日の夜スタンバイしてました。私も実は昨日の夜やる予定でした、でも気づいたら夜中になってました。私も昨日本当はできたの、夜配信でも配信やらなきゃって思ってパッて目を覚ましたら夜中だった。夜中になってました。でも最後に時計を見たのは23時20分、23時20分によし配信やらなきゃって思って次時計を見た時はもう夜中の時間に変わってた。だからもう23時20分から記憶がない。ありがとうございます。今日はだから
多分まあ夜できるかなと思います。わかんない、できないかもしれないけど昨日みたいになったらはい、今日も頑張ります。今日も頑張ります。今15時16時やん16時ですよ今。おもろいねなんかもうさ、時間がおかしくて、時間感覚おかしくてさ、今16時なのか16時なんですね。まあ夜も頑張ります。はい、ではランキング読みますめっちゃお腹鳴った。13位中さん、ありがとうございます。12位新潟応援じいさん、ありがとうございます。11位ゆずきちさん、ありがとうございます。10位とんすけさん、ありがとうございます。9位やっきーさん、ありがとうございます。8位、わーお変わりました、すいません、いきます。13位中さん、ありがとうございます。12位新潟応援じいさん、ありがとうございます。11位たけるんさん、ありがとうございます。10位つるさん、ありがとうございます。9位サバサンドさん、ありがとうございます。8位とんすけさん、ありがとうございます。7位ゆずきちさん、ありがとうございます。6位ましおさん、ありがとうございます。5位コリポンさん、ありがとうございます。4位ゆうとさん、ありがとうございます。3位やっきーさん、ありがとうございます。2位ゆしかずさん、ありがとうございます。第1位けんわんさん、ありがとうございます。ありがとう、ゲリラでごめんなさい。夜も配信できたらやります。では今日もじゃないな、なんか微妙な時間の配信、午後も頑張りましょう。またね。